さて、お久しぶりです。デザインくんでございます。なかなかですね、ゲームをやる時間がなくて、間が空いてしまったこと、ご容赦ください。佐々木小次郎、苦いレモンの匂いからどうしましょうかといったところなんですが、判定試合に出てほしいみたいなことをおっしゃってましたよね。だが断るって言いたいところなんですけども、旅に出るにもですね、大阪にしか行けない状態、必然とですね、西側に行くには判定試合に出なきゃいけないので、それまで、どちらにしろ出なきゃいけないから、佐々木小次郎とまた相まみえることになりそうですね。それまでのどうしようかな、道場通おうかな、道場通って時間潰して判定試合出て西側へ行くことにします。さて、やってまいりました。判定試合ですね。今日は武芸試合で、佐々木小次郎殿が見ているところで優勝を果たすということですね。だがしかしなんですけども、別にこのシナリオをやろうとは思ってなくて、手形が欲しいんですね、単純に。薩摩とかに行く、まだ行ったことのない鹿児島県に行ってみたいです。ではいつも通りカットしていきましょうか。武芸試合の方は、はい、おかげさまで優勝です。さて、米津じゃなかった佐々木小次郎さんから何かあるんでしょうか。あ、まずはですね、ご褒美ですね。はい、優勝たたえ授与式、土佐筑後、筑後ですね。筑後、あ、そうか、薩摩に行く前にまだ筑後があるんですね。ということで、筑後への手形と一両受け取って、チャリーン、小次郎殿の、お、ありましたね、やっぱり客室、客間、悲壮な音楽なんだけど悲壮な音楽、何、お見事でしたね。今日は楽しく拝見させていただもらいました。いや、小次郎殿の眼前でしたから随分緊張しました。そうは見えませんでしたよ。しかしお強かったですね。実際にこの目で見て実感しました。前にお会いした時にも剣を抜かずとも雰囲気は感じていましたが、想像以上の技量をお持ちですね。あなたの試合を見る都度、この体がうずき、早く手合わせたいという衝動に駆られていました。では手合わせ願えるのですね。優勝した甲斐がありました。それは私も望むことです。あなたほどの強き剣士には久しく会っておりませんから、私自身嬉しくて仕方ありませんよ。今この瞬間も高揚しております。そこまで褒められると、それほどでも光栄ですが少し恐縮してしまう。私の素直な気持ちです。そのまま受け取ってください。殿様も満足しておりましたよ。私の推していたあなたが優勝だったのですから、あなたと私の手合わせに関しても快く承諾してくださいました。これで心置きなく手合わせができます。で、時と場所は、ふふ、気の早いお方だ、失礼、ぶしつけすぎました。あまりにも楽しみなもので急いでしまって、いや、そのような焦りは不快ではありません。むしろ私に似ていて好ましいくらいですよ。そうですね、いつでも構いませんよ。ただ公の場で人目に触れぬよう、屋敷の庭、先ほどの会場で行うようにと殿様から言われておりますので、今度あなたが屋敷に来られた時でもゆっくりと手合わせいたしましょう。わかりました、ではそうさせていただきましょう。楽しみにしていますよ。これ一回小次郎と手合わせするか。10日間の道のりがないようだったら筑後まで5日、大丈夫ですね。一回今日休んじゃって判定に行って小次郎との試合をしてきましょう。
さあ判定に来ましたが、小次郎を訪ねましょう。早速チーズ。お、いつもは細川って、いつもは判定試合の行われるこの会場ですね。お、待っていましたよ。いよいよ手合わせすることができますね。楽しみで仕方ありませんでした。私もです。お、あなたも、なんだろう、募るだか、はい、流行るみたいな気持ちが収まらない、そんな感じですか。まあこのような場ですから刀を抜くわけにはいきませんので、木刀での立ち合いでよろしいですか。問題ないです。獲物が何であれ小次郎殿の強さに変わりはないでしょう。ただ愛刀の長船長光を振るう小次郎殿を拝見できないのが残念ですが、あの長いやつか、物干し竿だっけ。焦らずともあなたとはいずれそういう時が来るよか。切り合いですか。なんでみんな切り合いに持っていくんだろうね、話を。負けんぞ小次郎。バガボンドでは耳の聞こえない御仁とされてしまった。おお、いきなり仕掛けてくる。いざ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 。発想の構えからは正眼からはしつきあり。うお、減らね。うおおお、切り返しが早い。仕掛けが、仕掛けに来るタイプですね。であれば打ち取ったり。圧勝。小次郎の正眼を手に入れましたね。仕掛けに来るタイプであればガードもするタイプですよね。技巧が目立つんで逆にやりやすいんですよ。いや参りました。久々に立ち合いで負けを取りましたよ。いやまさか小次郎殿に勝てるとは私とても思いましたが、うん、名前がねビッグですからね。今回は敗れはしましたが次もこうなるとは限りませんからね。しかし実際に手合わせして実感しましたが、インクン殿、これ初めて言われたんじゃない、インクン殿。いやインクン殿、これ下の名前で呼んでくれてる感じなのかな。本当にお強いですね。技量の高さが何出てるんだ。すでに名だたる剣豪に劣らぬほどの実力をお持ちですよ。そこまで褒められると、それほどでも。またこれ何と答えていいのか。いや、ありがたく受け取らせていただきましょう。小次郎殿のような方にそこまで言葉をかけていただけたのなら信じてよいのでしょう。その言葉を自信にします。小次郎殿をしてそこまで言わしめた者として。そうですよ、インクン殿は。インクン殿にしようか今回のタイトル。謙虚すぎますからね、そのくらいに思った方が良いのです。私以上に小次郎殿は私のことが分かっているのですね。そんなものではないのですか。己のことは分かりづらいもの、なかなか冷静に見ることはできませんからね。私自身もそうだと思っています。そんなものですかね。そんなものですよ。いずれまた、ええ、戦いましょう。今まで以上に修練に励みます。そして私自身納得がいくだけの力を、今以上の力を身につけたと思えたとき、もう一度お相手していただきたい。素直な方だ。その人となりが気に入ったのですがね。わかりました。インクン殿が納得したときに、その時に再度決着をつけましょう。ありがとうございます。一瞬坊主になってなかった。まあいいか。インクン殿とは剣の交流だけでなく、心の交流も持っていきたい。そう思っています。私もそう願っております。では今日はこれで。いやー、小次郎殿とは大変な試合でござった。これもう一回会えんのかな。ね、なんかちょっと話を進めたくなっちゃいますよね。細川って、また悲しい音楽。インクン殿、ん？どうかしましたか。小次郎殿らしからぬ顔つき、普段の笑みが見受けられませんが。ふむ、ちょっと困惑しておりましてね。何かありましたか。
細川家に仕官すると。細川邸にいるのは今客人なんですよね。それが仕官の話が出てると、そういう噂が私の知らぬところでささやかれ一人歩きしているそうだ。噂で正式には今のところそのような話は頂戴していません。こちらから聞き出すのも気が引けます。そうですね。ですが小次郎殿はすでに細川家に客人として扱われ、いずれは仕官として召し抱えられるはず。その噂も一概に単なる噂というわけでもないのでしょう。そうかもしれないのですがね。何があんのよ。ただ細川家には私の仕官を望まぬお方もいや、なるほどね。その方たちにとって耳障りの良い噂とは思えませんし、それが原因でよからぬ事態が起きぬとも言い切れません。なるほど。ちょっと寄ってったぞ。なんか寄ってってどうすんのそれ。必ずしもいいことずくめとは限らぬわけですが。そうですね。そんなこともありまして、私めっちゃ寄ってくじゃん。私自身迷いも出てきました。迷い、ええ、仕官することに対する迷いです。剣の道を生りわいに生きる以上、仕官することが最良の選択とか、しかしそこには様々な人たちの思惑が混沌と張り巡らされている。家督、いや陰謀、そういうものに知らぬ間に利用されてしまうこともないとは言えません。もしかしたら純粋に剣の身を極め生きようと願うのであれば、別の生き方を選ぶという道もあったのかもしれないと。なるほど。そんなことが、考えたこともありませんでした。佐々木小次郎はこんな苦悩をしているんですね。私の杞憂かもしれませんがね。ただどんな思惑があるにせよ、己の生きる道は自分自身で決めるしかない。どんな状況に陥ったとしてもそのことには変わりないでしょうし、そうしたいと思っています。今はただことの成り行きを見守ることにしますよ。そうですね。私も見守らせていただきます。ですが小次郎殿お一人ではどうしようもない。そんな状況になってしまったらいつでも声をかけてください。私にできることであれば何なりとお力に なりたいと思っております。大したお役に立てないかもしれませんが、それが私の小次郎殿に対する望みです。デザイン君、お友達ができたんだね。わかりました。イン君殿の気持ちはありがたく受け取らせていただきます。何かあった際には相談させていただきます。その時には力を貸してください。はい。まあそうならないに越したことはないのですがね。そうですね。気に病んでも仕方ありません。事の成り行きを見守るとしましょう。なんか急展開を迎えそうですねこの話。だって1日のうちにこんだけ動きがあったから、ね、ひょっとしたら宿屋に泊まって615日までにことが起これば、それはそれでやっていきたいですね。はい、回復してちょっとだけ型を見ますね。そう、あの時々型を変えてですね、熟練度とか上げてるんですよ。あ、もう99になってるわ。柳生十兵衛の下段だったんですが、これさっきの桂小五郎じゃないや桂小五郎佐々木小次郎だ。佐々木小次郎の青眼、ちょっとツバメ返しかっこいいぞ名前。見てみましょう。これにこれ熟練度あげようかな。おめちゃめちゃん、ああ入り込む系の上段からの打ち下ろし。なるほど。バットは、ああ1段。タイに関しては切り下ろし以外に有効だと。で技をかけるのは上段に対しては、おお切ってく感じ。下段に対しては切り上げ、あこれも防御も切り上げですね。わかりました。これ使っていきましょう。二段技だけどきっとね、龍馬の二段技も、まあ、月めっちゃ強いですけど、二段技強い説あるかもしれない。よし、小次郎くん、イン君殿ですよ。こんにちは。細川邸、イン君殿、今日はどうか、まあ、別にそうですね、用事ないですけど、なんか普通のあの道場の練習みたいな立ち合いできないですかね。できないんだね。
今日はこれで失礼します。おお、なんか何も起こらなそうっすね。お昼にももう一回訪ねてみる。今帰ったばっかりじゃんよ、インくんだなっつって。すごいね、無限に会い放題だ。今日はどうしましたかって、朝も会ってるじゃない。いえ、これといって用事というわけではないのですが、まだ先日の私の痴漢話が気になっている、そんな面持ちですね。私はもう考えないことにしています。一緒や、お辞儀からの復帰の速さも一緒や。ということでですね、俺一回なんか止まってもしょうがなさそうだけど、まあ一応止まってみるか。いや、ちょっと他国に出て、他国っていうのは他藩か。で、これで筑後に行って一回戻ってきましょう、その後。チャイヤ、またあんたも命知らずだね、じゃないや、あれ、町の説明してくれるんじゃないですかね。筑後道場、刀や宿屋、仕立て屋、口入れ屋、判定、もう普通だね。筑後ってなんかないかな。やってきました、筑後の国。いよー、3日か。じゃあちょっと判定試合までは筑後道場とかに通って、また手形を取るまではですね、時間つぶししたいと思います。で、判定試合が終わったら、苦いレモンの匂い、佐々木小次郎さんに会いに行きます、インクン殿が。さあ、判定試合にやってきたので、手形を取りに行っていきましょう。はい、優勝しまして、薩摩までの手形を取りたいと思います。あ、いい音だな、虫の。望みのものがあれば申してみよう。薩摩へ行きた。はい、ありがとうございます。そして一両ありがとうございます。これは都会で優勝しようが田舎で優勝しようが賞金は一両なんですね。はい、ということで宿屋に泊まって、一度薩摩の地を踏んでから筑後に戻ってみたいと思いますね。薩摩に行くことで何かイベントが起こるかもしれないので、それも起こしておきたいですね。旅に出る。筑後ってでも何もなかったな、結局。あ、薩摩から土佐に行く道もできるの、すごいね。はい、薩摩近郊茶屋、また亭主町案内してくれんの。東郷道場、これあれだね、多分名のある剣士の道場ですね。宿屋、口入れ屋、判定、少な。鹿児島は、薩摩は少ないですね、行ける場所は。まあ、特に何も起こらなかったということで、ちょ、道場だけ顔出しておきますか。爪痕じゃないですけど。あ、違う、ちょっと待って、今30日はこれゼロのつく日じゃん。判定試合しておきますね。はい、優勝しました。手形？あ、そうか、いいのか。土佐への手形はもらいましょうか。はい、土佐への手形をもらいまして、はい、では無事に戻って、
いきましょう。小次郎殿はどうなったであろう、訪ねていきましょう。豊前細川邸。インくん殿、良い頃合いに来てくださった。何かありましたか？実は急な話になってしまうのですが、しばらく豊前を離れることになります。前に小次郎殿からお聞きした仕官の件と関係してのことですか？実は先日のことなのですが、細川家の殿様から正式にお話がありましてね。私自身幾分迷いもありましたが、以前から望んでもいたこと、仕官させていただくことに決めました。そうですか、おめでとうございます。ありがとうございます。ただ少しばかり面倒もあるようで、正式に仕官となるとそれを披露するための挨拶回りがあるそうで、そんなわけで細川家に関わりのあるところ、方々方々へ赴かなければならぬらしいのです。では小次郎殿としばらく会えないのですか？いささか寂しくなりますね。まあこの豊前細川家に仕官するのですから、いずれ近いうちに戻りますよ。そうですね、ではその折にお祝いでもいたしましょう。楽しみにしています。ではお忙しいでしょうから、今日はこれで失礼します。道中お気をつけて。うん、そうかそうか、小次郎殿が正社員になるということでね。まあでもそういうことだよね、仕官するということで。そろそろじゃあ僕も本来のイベントというか終わりに戻って、兵庫之助殿お尋ねしましょう。あ、じゃあ一旦ここで保存して次回ですね。今回は佐々木小次郎殿と仲のいいお友達になれたインくん殿でした。さて柳生のシナリオはどうなるのでしょうか。また次回お会いしましょう。バイバイ。